昔ギターの先生にロックンロールスタンダードクラブを聞いてもらったら、ギターの音スカスカやなって言われてもどかしい気持ちになりました。その先生の人間性がスカスカなんじゃないですかね。あのね、生徒がそうやって CD、 自分の好きな CD 持ってきて先生に聞かすでしょ。でお前の好きなギタリスト音スカスカやなって、こんなこと言うやつですよ。ですよ、そんな人に習ってなくていいんじゃないかなって思いますね。今本当に減りましたけどね、そういうこと言う人。昔はやっぱ多かった。ビーズっていうだけでバカにしてるとか、なんか自分の好きなリアルブルースとか、なんか本物の音楽、いわゆる本物の音楽みたいな感じのものがめちゃくちゃ価値があって、その J-POP みたいなものには全然価値がないっていうような感覚を持ってる人はむちゃくちゃ多かったんで、まあそれは古い話だろうと。この昔と書いてあるし、10年20年下手したら30年ぐらい前の話かもしれない。そういうことは言われやすい時代だったというのが一個と、ギタリストはギターの音がちゃんと聞けるようなバンド音源を聞きなさいっていう話はちょっと入ってるかもしれないですね。いや、松本隆弘っていうのはビーズというグループをやっていて、基本的にはライブだとギターの音めちゃくちゃでかいですけど、 CD においてはちゃんとバランス良くなるように作っているんですよ。つまりは狙ってギターの音をスカスカにしているという可能性があります。他の楽器とのバランスとか、ボーカルがちゃんと一番よく聞こえるようにとかっていうところで、なんでまあそういうものをちゃんと聞いて本当にスカスカの音やなって言ってるんだったら、まあ的を射ていると、その人はっていうことになりますけど、まあ受注ハック 9.5 か 9.8 か9ぐらいは、ビーズ人気があって売れてるだけのバンドね、スカスカやなだと思いますけどね。20年前だったらもうすでにビーズって売れて出て10年とか以上経ってますよね。そんだけのキャリアの人がむちゃくちゃ金使って取ったものを音が悪いっていう風に言い切れるのはちょっとおかしいですよ。あ、こういう風に作るんだ、ビーズの人お金かけてギターの音すごい、例えば本当にスカスカだったとしたら、奥ゆかしい人だな、ボーカルを引き立たせるために自分のギターの音もっと芯のある太い音で撮りたかっただろうに、 それで CD に載せて聴かせたかっただろうに、それはやらずにちゃんとバンドのアンサンブルとかボーカルのことを考えて、こういう風に自分が弾いたんだな、この人すごい人だなみたいな評価になるんだったらなんかわかりますけどね。ギターの音スカスカやなみたいな、でしかもその生徒が大好きだって言って持ってきてるような CD をね、小バカにしてみたいなのはまあ最悪ですね。中学生高校生までかな、そういうことやっていいのは。俺もね、ブルーハーツが好きだって言ってる友達に、ほほなんかどこがええねんみたいなこと言ったことありますけど、中学ぐらいの時に、高校の時かな、俺はむっちゃ嫌われたけど、それでめちゃめちゃ嫌われ、最悪やなってすごい言われましたけど、すごい可愛い女の子にすごい嫌われたんで大変勉強になりましたけど二度とこういうことは言わないようにした方がいいなと本当に心の底から思いましたけどね。まあそういう機会がこの先生にはなかったのかもしれないですね。なんでミュージックマン買おうと思ったら全力で止められましたし、硬い人なのですかね。そのギター買って君が気分上がるんだったらそれでいいじゃないっていうような思考がないんでしょうね。だからね、それはね、ギター教室みたいな、ハとか村とか大手ギター教室みたいなところで教えてて、そんなこと言ってたらちょっと寒いかな。その人に個人レッスンみたいな、家とか習いに行ってて、要は弟子、師匠弟子みたいな関係に近いところでそういうこと言われてたらわかるけど、そこまで偉そうに言っていい職業ではないはずなんですよ、普通に雇われてる講師っていうのは。なんでまあちょっとその先生との関係性とかにもよりますね、これは。でもまあ俺はそのどっちかというと師匠と弟子みたいな状況で、運転手とかもやってたし、そういう状態で、お前ビーズ好きなんやろ、だったらこういう風な音楽とかもあるよとか、でちゃんとこの俺がビーズ好きなことを飲み込んで得意な分野の中からそれに合うものを出してきてくれるみたいな、そういうちゃんとした先生でしたけどね、俺の先生は。同じ
あでも、いや、あの講師やってるまあこんなこと言うのもあれですけど、あの講師じゃない、あ、要は雇われ講師やってるようなやつが、この健次郎さんが言ってるような、こんな生きり倒したなんか生徒に偉そうに、こんなお前の好きなバンドの音スカスカやなとか、お前なんやミュージックマン欲しいんか、こんなギター買うなとか、んな偉そうなこと言えるような立場じゃないんですよ。そのなんかヤマハとミュージックマンがなんか関係があったりとかして、お前何言ってくれちゃってんのって、なんなの、あのちゃんと商品が売れるように言いなさいよとかってなるかもしれないし、要は なんていうか、そ、仕事を全うしていないですね、その人は。だから趣味でやってんのって感じ、その教えるの。まあでも昔はやっぱ20年前30年前そういうことがたくさんありましたよとっていうところですね。で今はもう本当に少なくなってます。あとはさすがに、たとえどんなに仮に本当にビーズのギターの音がスカスカだったとして、ビーズというバンドが作ってる音楽がしょうもないもんだったとしてね、仮に、もし仮にそうだったとしても、もう30何年売れてるようなバンドをなんか見下してしょうもないとかってさすがにちょっと言いにくいと思うんですよ。まだ出てきて5年10年とかぐらいだったら、なんかチャラチャラしやがって、世の中がバブルでとか CD のなんか売上のバブルでとかで売れて、なんか売れてるだけやんけこいつらみたいな、まあよく聞きもせずにそういうことを言えていた時代があったと思いますが、今ちょっとさすがにね、例えばじゃあコロナ対策して満タンにお客さん入れて真っ先にビーズがやりましたと、皆さんの人柱になるためにみたいなことやってる人のことを腐すせるような業界人がいたとしたら、もう相当恥ずかしいですよね、うん。まあ、そういうことがどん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 増えていってると思うんで、ビーズがこう人のお手本になるような先輩として、年上の人として、たくさん儲かってる人として、若い人を矢面に立たせるんじゃなくて自分が先に行ったみたいなことをずっとやってきてると思うんで、ここ10年とか20年とかの間に、まあ我々も非常にビーズが好きだって言いやすくなりましたよね、やっぱね。まあこの他の聞いてる人たちも、なんかまだそれでもそういうこと言ってくる先生とか友達とかっていると思うんですけど、まあしょうもないです。そういう人とあんまり関わらなくていいと思います。少なくとも人間ができてないというか、物の言い方を知らないというか、そんなことないわ、そんなやったらお前が聞いてるなんとかもしょうもないわとか、そういう言い返し方をするんじゃなくて、本当にそう思うんですかっていうのは聞いてみたらいいかもしれないですね、はい。ビーズってこんないいこととかもやってるけど、うん、本当にそう思うんですか。大体あるから、そういうの、はい。その人が すごく尊敬している人がビーズにすごくお世話になっていると、ああ、そういうことはね、全然往々にしてあるので、そんな簡単にね、バカにできるようなもんじゃないんですよ。とか、その人がすごく尊敬している人がビーズファンだったとか、さ、ビーズファンなんてもう死ぬほどいるんで、そういうこともだから考えてないんですよ、ビーズをバカにする人って。今さっき言ってたみたいな、なんか雇われ講師が偉そうなこと言うみたいな話で、こんなにたくさん好きだって言ってる人がいるもん、俺は違いが分かる男だと、俺はそんな流されないぜみたいな感じで、まあ言いたいのか、その話がよく分からなくなってきました。はい、ちょっと戻ってコメント読んでいきましょうか。